わないでしょ。知らないよ。知らないよ。違う？これしかない。今手前に来てくれたのが男の子のボルクって言います。食べてるのが馬肉ですね。馬肉だってるよね。ほら、で見て。何食べてるの。ほら。見た、すごくないでいる。食べてる。食べてる。だって。今のお肉です。コルク、ごめん、食べ終わっちゃった。ないないだって、ルイちゃん。ひろこちゃん、コリちゃん。コルク、一回置きます。どっちに座ってる？コルクとかないと、コリちゃん食べれないです。ついてください。ほら、やっぱりだって。ねえ、ボルク。本じゃなくてさ。おぼるくん食べ終わっちゃいました。どうして？どうしてください。あ、こっちゃん、あ、こっちゃん、来てる、来てる、来てる。何そういうの？どっち？いらないの？ちょっとでかいの。向こうの方に。そしたらでかいもんですか？あ、来てる。食べようとしてる。食べた。ねえ、めで猫が見てる。だからボル君は食べ終わりました。あ、ダメダメダメ。おりちゃん。今馬のお肉あげてますね。逃げ込んでる。うん。それで食べないと。はい。おいしいやろ、あれ。おいしい、おいしい、ダメ。おいしい、おいしいってやってるやろ。うん、お疲れ様でした。うん、その後から来てくれたのが女の子ポリーちゃん。あげてたのが馬のお肉ですね。あとはお家に帰ってから鶏の頭だったり水にひよこをあげてます。完全な肉食性の猫です。ひまちゃんおいでに来てくれます。おしまいです。もうありません。もうありません。あ、つながってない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 。
売店から見るのかわいいな。あ、行っちゃった。じゃない感じ。バレーボール。あんまり食べない。じゃない。それそれ。何だろう。あれ？いや、全然。あれ？何？何？あ、終わった。いらないの？いらない。ひとしさん、すごい顔がすごい。あれ？あ、食べた。舐めて。あれ、あ
お腹すごい寝てる。頑張るところだ。どうもよくお会いしますね。ありがとうございます。あそこは普通の猫と変わらんな。車のボンネットとかよくついてますね。ついてますね。
そう。
シベリアだから。ではお時間になるとお客様のお客様のお客様たちが生活をしています。その中でその餌やり体験を担当してくれるのがフースのお客様のお客様です。一番正面見ていただいたのはお客様のお客様です。左側はお客様のお客様に入っています。餌やり体験はどちらでも好きな限りをやってもらって大丈夫です。Thank you.
はい、これです。Thank you.
だからついてるのか。
ボルール。全然平気そうなのに。